元ヤクルトスワローズの名選手として活躍をされ、キャスターとしてもおなじみでございます青島健太参議院議員が駆けつけてくださっておりますので、援護射撃をいただきたいと思います。お願いいたします。皆様こんにちは。ご紹介をいただきました元ヤクルトスワローズでも野球やっておりました青島健太と申しますが、もう野球もできないような雨でございますが、選挙はやりますよ。選挙はもう私たちが誇るこの福岡三区、瀬尾秀俊さん、もう雨にも絶対負けない、もう最後の最後まで戦います。そして多くの皆様、軒の下にお越しをいただいてありがとうございます。しばらくの間お時間をいただきます。始まっていますこの衆議院の選挙ですけども、全く不毛な選挙だと私感じております。なぜならば世界を見てください。ウクライナ、中東、あるいはこの日本の周りも領空や領海が侵犯をされている。もう本当にこの自民党のいわゆる裏金作り、これに蓋をするような選挙に付き合って、どこにどんなお金隠してたのか、何に使ったのかなんていうことで、この国で議論をしている場合じゃない。瀬尾さんの力を借りて、もっと外交を考えなきゃならないですよ。食料の自給率も、エネルギーの自給率も、憲法改正も、さまざまな課題が日本の目の前にはあるのに、こうした小さな争点で選挙をやっている、このことをまずもって皆さん、自民党に厳しい審判を下していただきたい。こんなことやってる場合じゃないんですよ、今の日本は。ただ私たちは、この政治改革も中途半端に終わらせるわけにはいきませんので、徹底的にこれも追求してまいりますが、今日本が向き合わなければならないのは、瀬尾秀俊さんが立っていただいて、これから間違いなく活躍をしていただく外交や安全保障や、この国の形そのものをどう作っていくかということをしっかり議論をさせていただいて、今から未来に向かって将来世代に楽しいな、この国はいい国だなって言ってもらえる改革を進めなきゃならない。でもそのための選挙でありますし、私ども日本維新の会はその改革の具体案を政策の中でしっかりと打ち出させていただきます。教育の改革、政治改革、医療改革、さまざまな改革があります。こうした改革をやってどういう国を作るのか、今日私はというかこの選挙中ずっと日本維新の会馬場伸幸代表と各種の候補者応援をさせていただいております。ご当地福岡3区は秀俊さんが立ち上がっていただいておりますが、これからの日本、馬場はよく言います、ワクワクドキドキするような日本をみんなで作りましょうよ。その通りです。将来世代に向かって改革を進める、これが政治の責任でありますし、私たち日本維新の会にぜひありがとうございます。その改革を委ねていただきたい。そして福岡三区は瀬尾秀俊さんにぜひとも国政に行っていただいて、外交、この国の形、未来の日本、そのデザインに関わっていただきたい。皆さん、瀬尾さんの応援よろしく。いかがですか。素晴らしい候補ですよ。ぜひともお願いをいたします。雨の中お立ち止まりをいただいてありがとうございます。瀬尾候補、必ず皆さんのお役に立ちます。ぜひとも瀬尾さんを国政に送り込んでください。さあ、お待たせをいたしました。私ども日本維新の会代表馬場伸幸より日本維新の会の政策、そして瀬尾候補への応援、ぜひともさせていただこうと思います。馬場代表お願いいたします。